お散歩にはいいね。興奮しないの。アンディ行っちゃったよ。危ないよ。うん。落ち着け。そっち行くな。そしたら斜面、ああ。こういうのこれ全部ブルーベリーだ。アンディさんはあっちです。ね。ご飯食べてください。ね。全然食べてねえじゃん。お水ばっかり飲んで。おやつ食べて。ご飯食べない人はおやつもお水もなしですからね。
気の匂いが気持ち悪い。あ、気づくね。美味しそう。これは入らないです。本当だ。ねえ。こんにちは。あ、お友達、ほら。うん。そうなんだ。あ、ごめんなさい、わかんなかった。何色？何色？あ、腕章ね。見えなかった。そういうことか。すごいね。大丈夫ですよ。行こう。ほら、呼んでるよ、ほら、ほら。あ、足が。はい。いろいろ他のワンコがいるから、そっちに気が。あ、危ない。ダメだ。グレートピレニーズです。そんなに大きいんですね。これと違う。
お利口さんだな。寝てんのか。そっか。疲れちゃったの？みんな大変だな。お、すごいな。元気だね。うん、ある。あ、後ろ来てるよ。あ、来てる。ダメ。これ。あんなとこに来るんでめっちゃなくなっちゃった。アンディさんね。シリはあっちにいるのね。いや、広くていいね、ここは。よだれって言われても困るよな。YouTube はもうこれみんなニコさん。遊んでって、ね、すごいな。シリも来た。
シェリちゃん。あ、こんにちは。あ、もう焼肉マン。あら。なんかね、ビルが3頭いるってオーナーから聞いて、ええ。あ、で、誰だろうって言って、あ、そう。いやいやいや。誰なんかシェリちゃん。お利口だね。はい。ね、お利口だね。ああ、お利口だね。わかるんだ。シェリーちゃんお利口だね。パパさん言っちゃったのわかんの？うちのは俺が言っても全然何でもないですよ。ね。ほら、ね、パパ言っちゃったのずーっと見てる。ね、言っちゃったね。お利口だな。お利口だな。多分すぐ戻ってくるよ。すぐ戻ってくる。すぐ戻ってくるよ。ね、かわいい。ね、はい。待ってて、すぐ戻ってくるから。ね。ね、バイバイって。お、いったいった。お、すごいすごい。すごいすごい。すみません、何事ですか。いいぞいいぞ。まあ、じゃれ合ってんだろうな。お姉さんのな、先輩だから。いろいろ教わってください。いや、だけどこういうの大事だよね。他のね。あれわかんない。どうなの？ね、しえちゃんね。そうそうそう、ポイントで。お。なんだよ、やんないでよって感じだな。もうすごい。いいね、うんいい走りをしてるな。珍しく。いい感じで疲れて帰りの車ぐっすりだなこれ。いいね。
き分けられるのかな。両成敗だから。出ちゃった。あ。すごいね。なんで今一人であそこでなんかやってんの。うん。何のつもりなんだあれ。なんかやっぱりいてほしいんだろうな。ダメダメ。うん。いやいてほしいんだよ。うん。ね、一緒にな。アンディ返して。あなたには任せられない。すいません。ねえ。ねえ。